よろしく頼む。みんなよろしくね。よろしくお願いします。頑張りますね。ここを目指す基地にします。ここに向かいます。ここへ向かおう。本当ありがとう。見てたよ。とっておきの星の変身。それ。救うだけならばやつがれにもできよう。バッチリね。うつろな心を裂く。謝辞を述べよう。ここを目指す。みんなの声が。いや、真剣さが足りない。謝辞を述べよう。本当ありがとう。謝辞を述べよう。ここへ向かおう。承知。敵軍ここに向かいます。こんなに了承。よかろう。お姉さんいい人だね。敵軍の拠点を破壊したよ。了解です。ごめんね。敵軍刹那門開門だ。武具をこれに。すごい。7つの精霊。これで決める。敵軍悠久門開門だ。
も開門だ。よし、器では勝負がつくまで泣くんじゃない。謝辞を述べよありがとう。君に感謝だよ。聞こえる、みんなの声が。君に感謝だよ。掴み取れ、遥か彼方から聖なる白い光が。ここを目指すから。ごめんね。7つの海を渡るの敵のワンダースキルに了承。ごめんなさい。ちょっと騎乗するね。よし、深呼吸していこう。集え、7つの精霊。気持ちの限界突破です。今回巨人の国を耐えてみせます。ちょっと変わり種だね。ここを目指すから。本当ありがとう。それ咲かせてみせます。雪の花。走れ。咲かせてみせます。雪の花。俺自ら飛び込んでくれるわ。走れ。咲かせてみせます。雪の花。これで決める。了解よ。自軍の拠点が破壊さ喜ばしい。君に感謝。謝辞を述べよ。